はい、セリカさんです。今回は100均の商品で HG ガンプラを固定する用の支柱を作っていきます。正面からほとんど見えないので空中に浮かせるポージングに最適です。今回は3種類の簡単な支柱の作り方を解説していきます。このチャンネルの動画投稿は不定期なので、二度とこの動画が見れなくなる前にチャンネル登録をお願いします。それでは早速作っていきましょう。まずは太さ 2mm のアルミワイヤーを使いますが、これを約10センチぐらいの長さで切断します。アルミワイヤーはどこの100円ショップのものでも大丈夫です。本当は太さ 3mm のアルミワイヤーがいいのですが、近所の100均になかったので今回はこのワイヤーを使いました。もし太さ 3mm のアルミワイヤーを持っている人はそれを使ってください。次にセリアで購入したスチール金具の L 字にさっきのワイヤーを通していきます。後でマグネットを使うのでマグネットがつくスチール製を選んでください。ワイヤーの先端を U 字に曲げて映像のように片方が短くなるようにしてください。左右が同じ長さになるように曲げてもいいですが、後で無駄が出るのでこのように曲げた方が無駄がなくなります。曲げたワイヤーをスチール金具の穴に通します。ワイヤーを入れてから曲げるとやりにくかったので、先にワイヤーが合うように U 字に曲げました。曲げる角度によっては合わない時もあるので微調整してください。次はワイヤーを曲げて穴から抜けないようにしていきます。手でも簡単に曲げられますが、安全にやりたいならペンチとか使ってください。長い方のワイヤーがガンプラを支える部分になるので、とりあえず水平くらいに曲げればいいです。後で長さを調整する必要があるので、ここでは金具から出ないように曲げれば大丈夫です。次に穴に通したワイヤーをペンチで潰します。こうしないとワイヤーが固定されないのでペンチで潰して圧着します。ペンチは100均のものでもできるし、実際に映像で使っているペンチはセリアで購入した110円のペンチです。ちゃんとできるか確認するために実際に使ってみました。金山薫並みの握力があるならペンチは必要ないと思います。もし短い方のワイヤーが金具から飛び出していたら横に曲げて余分な部分を切断します。間違わないとは思いますが、長い方のワイヤーは切断しないでください。ちなみにこの100均のペンチですが、切断能力はあまり良くなかったです。一応ワイヤーを切れますが、感触がワイヤーを潰してねじ切るみたいな感じです。実際ねじ切るように動かさないと切れませんでした。ここまで来たら最後にワイヤーの長い方をポージングに合わせて形状を整えます。あまり先端が長すぎるとガンプラを飾った時に倒れるので、曲げる位置は短めにした方がいいです。曲げたら余分な部分を切断して支柱の完成です。最初にワイヤーを10センチぐらいで切断しましたが、最後に調整しやすいように長めに切っただけなので、作り方のコツをつかんだら目的に合わせた長さにワイヤーを切ってください。このワイヤーは太さが 2mm なので、このままだとガンプラの穴に入れて固定することができません。固定するために太さ 1mm のアルミワイヤーを一緒に入れて固定します。このワイヤーも太ささえ合っていればどこの100円ショップの商品でも大丈夫です。ガンプラの穴に一緒に入れるだけなので 5mm ぐらいに切断すれば十分です。あとは太さ 1mm のワイヤーを先に入れてからさっき作った支柱を入れて固定します。太さ 1mm のワイヤーは1つだと緩い場合があるので、数を増やして調整してください。もし 3mm のワイヤーを使うならこの作業は必要ないです。なのでなるべく 3mm のワイヤーを使った方が楽だし、 1mm のワイヤーを買う手間も省けます。支柱の固定にはセリアの超強力マグネットを使います。このマグネットはいろいろ種類があるのですが、近所のセリアで一番強いものがこれなのでこれを買ってきました。前回の動画でも使いましたが、ダイソーの重なる透明収納ケースに取り付けてみます。金具に合わせてケースの外からマグネットを縦に並べて取り付けます。注意点ですが、ガンプラや支柱の長さによりますが、金具を縦にしないとガンプラが前に倒れる可能性があります。あとは大外のケースに入ることを確認したら終わりです。さすがに後ろから見たら支柱が見えますが、ガンプラの背面はしっかり見えます。正面からだと支柱はほぼ見えないので、空中に浮いているようなポージングにすることができます。次に別の金具を使った作り方を解説します。さっきは L 字の金具を使いましたが、長板でも同じようなことができます。これも基本はさっきまでと同じで、ワイヤーを穴に通して曲げていくだけなので簡単に手順を紹介します。最初だけちょっとした注意点があって、長板を壁に取り付ける側にワイヤーを通さないようにしてください。壁に取り付ける方が面積が少しだけ広いので、それだけマグネットに取り付けた時に安定します。確認が終わったらワイヤーを切断して長板の穴に通します。ガンプラを固定する支柱が外に出るように長板の内から外にワイヤーを通してください。ワイヤーを通したら曲げていきます。ガンプラを支える長い方のワイヤーは長板の中央くらいになるように曲げてください。この曲げた部分をペンチで潰して固定するので、これくらい曲げないとワイヤーを固定できないです。ワイヤーの形状を整えたらペンチで潰して余分なワイヤーも切断します。あとはもう L 字の金具と同じようにガンプラを支える側のワイヤーを整えるだけなので、詳しい説明は省きます。L 字金具の支柱と比べてみます。長板の方が小さいですが、結局マグネットが必要なので最終的にそこまで差はないです。どっちもやってることは同じなので、好みに合わせて使ってください。今回は100円ショップの材料で作りましたが、ホームセンターとかでも同じような材料は売っていると思うので、100円ショップにこだわる必要はないです。
です。次にもっと単純な支柱の作り方を解説します。最後にものすごくシンプルな作り方ですが、マグネットにワイヤーを UV レジンで接着しても支柱ができます。接着にはダイソーで買った UV レジンを使っていますが、セリアでも販売されています。マグネットは一番強力なものを使って念のため縦に並べて2個とも接着します。あとはブラックライトを当てればすぐに固まってくれます。ブラックライトは100均でも売っているので、わざわざ高いブラックライトを買う必要はないです。ちゃんと固まるように30分ぐらいこの状態で固定しています。レジンが固まったらガンプラにワイヤーを挿して固定してみます。手元に L 字金具しかなかったのでこれを使っていますが、このケースが収納できるように平べったい板でやってください。映像の通り固定自体はこれでもちゃんとできるのですが、個人的には少し使い勝手が悪いと感じたのでその点を解説します。この方法だとワイヤーの長さをミスして交換したくなった時にいちいち接着部分を剥がして再度 UV レジンで固める必要があります。それに接着力が強くて剥がすのに結構力がいります。剥がす時に勢い余ってマグネットがどこかに飛びそうでちょっと怖いです。金具だと古いワイヤーを外して新しいワイヤーを取り付けるだけなので、個人的には金具を使った方が後々楽になると思いました。ついでにダイソーのグルーガンでも同じようにやってみました。グルーガンならこれだけで接着部が固まってくれるので、さらに作業が楽になるかと思ってやってみました。接着でやるなら一番コスパがいいです。グルーガンでもちゃんと固定できました。ただグルーガンは接着力が弱いので、ガンプラの重さやポージングによっては剥がれてしまうと思います。映像のエアリアルは割と軽いガンプラなのでそこまで気になりませんが、仮に支柱を長くしたら接着部分が剥がれると思います。 UV レジンの時と違って接着力が弱いのでマグネットから剥がすのも簡単です。接着力が弱いのでさっきのエアリアルくらいならあまり気になりませんが、サザビーとか大きめのサイズだとどうなるのかわからないです。次にこの支柱と他の商品を使った応用例を紹介します。まずは金属のブックエンドを使った例を紹介します。前回の動画のコメントでダイソーにエヴァのブックエンドがあると教えてもらったので買ってみました。他に0号機と2号機のカラーがありましたが、今回は初号機カラーだけ買いました。これにさっきと同じようにマグネットを縦に固定して取り付けるだけです。正直ブックエンドじゃなくて磁石がつけばどこでもいいので好きな場所に取り付けてください。このブックエンドは110円なので安くガンプラを飾ることができるので紹介しました。次はダイソーで買った表紙を飾れるブックスタンドという商品にガンプラを取り付けます。取り付け方は基本的に今までと同じですが、今回は少しやり方を変えます。ガンプラの重さと支柱の長さの関係でマグネット2個だと固定できない時があります。そういう時はシンプルに磁石の数を増やす必要があります。もうマグネットを取った後のパッケージですが、5個入りのマグネットもセリアでは販売されています。今まで使っていたマグネットよりも小さくて磁力も弱いですが、その代わり5個入りになっています。このマグネットを L 字金具に取り付けます。マグネットの面を後で使うので外側になるように取り付けてください。残ったマグネットを使ってブックスタンドを挟むようにして取り付けます。こうするとめちゃくちゃ磁力が強くなるのでガンプラをより強固に固定できます。映像では小さいマグネットを使っていますが、さっきまで使っていた大きい丸型のマグネットでも同じことができます。ただ同じ商品を2つ買う必要があるので、この小さいマグネットで固定できるならこっちの方が安上がりです。最後はケース紹介になるのですが、セリアで販売されている円柱型のディスプレイケースです。円柱型なので四角のケースとは違った雰囲気でガンプラを飾れます。それに背面だけ平面になっているので、そこに今回の支柱とマグネットを取り付けることができます。実際にガンプラを取り付けてみます。内寸が約 79mm×161mm と小さいので入るガンプラに制限があります。特にバックパックが大きいガンプラは絶対に入らないです。 HG の初代ガンダムでギリギリの大きさなのでシンプルなガンプラしか入らないです。でも110円なのでガンプラをポージングさせないでこのケースに入るなら安上がりです。ちなみに四角で分厚いマグネットが近所のセリアにあったのでついでに試しています。これの場合は1個でも固定できたのでガンプラや支柱の長さによっては1個でも取り付けできる場合もあるようです。それではこれで動画を終わりにします。他にもガンプラ用の支柱の作り方を解説している動画もあるので興味があったらこちらもご視聴お願いします。コメント欄に URL を残しておきます。それではまた次の動画でお会いしましょう。